こちらですねこんにちは、こちらはもうマウイは夕方、もう少しで7時になろうとしているところですけども、今日は夕方の、外、うちのね、ラナイから、撮影してます。ケイコズのアウチャンネルです。で、今日はね、一つ私1年ぐらい前になるんですけども、自分のちょっとこう、パソコンを整理していて、私のね、ちょっとこれはシェアしたいなという私のノートのまとめが出てきたので、こちらをねシェアさせていただきたいと思います。で、こちらは私の大好きなオレロノエアウというね、ハワイの先人の方たちのその知恵やことわざをね、ことわざなんですけども、その中の一つ、ウワカウワオラカホヌワオカアイナクラという言葉ですね。これはどういうことかというと、そのウワカウワですね。ウワ、雨が降り、そしてそのクラというのはもう、こうちょっとアップカントリーの方のこの平原のことなんですけども、その平原、そして大地にホヌはですね、大地に、命が、宿るということなんですね。で、ちょっと私のこの書いたノートを見ますと、この雨をね、私たち人間にとってこの雨を感情と捉えることもできるなと。ね、で、さまざまな雨、悲しい、寂しい、悔しい、怒り、嫉妬、辛い、一見ネガティブと捉えられそうなこういった感情の雨、反対にポジティブと捉えられる嬉しい、楽しい、幸せ、ワクワクする、気持ちがいいななどのその感情の雨、どちらの雨も私たちの心、その大地ですよね、大地にとっては大事な雨だよねと言ってますね。私なんですけど、これで、だって全てが私たちの心を優しくたくましく育ててくれる糧、栄養ですよね。大地にとってはこの栄養ですよねとなるのだものね、だってそしてこのことわざにもあるように、雨が降るたびに私たちの心に毎春ね、新しい命が宿る。やっぱりこう雨が降るたんびに種植えたら芽が出たっていう経験ありませんかね。日本だと朝顔の芽とかね。でも本当にそうだなと思って、なかなか出ないな、雨も降らないな、でも雨が降った翌日にこう芽がちょうど出てきたりとかね、そういうことあると思うんですけど、本当にねその通りだなと思って、その雨が降るとこの地にね新しい命が宿るって本当その通りだなって思うんですよね。で、それと合わせてその雨が降るたびにイコール私たちがいろんな感情を味わうたびに、その私たち自身の心に毎春新しい命が宿るイコール新しい私たちに生まれ変わるのだなって思いましたってことが書かれています。私なんですけどだっていつも感情の雨を心に浴びて、その都度新しい感情が宿り、毎春同じ自分など存在しないのだからね。だからこの3次元のギフトであるこの感情の雨をたくさん経験して、それを糧として愛の本質に目覚めて、次のねステージにつなげていきたいなと思った日曜の朝でしたということが書かれてるんですね。で、もうねこれ1年ぐらい前に私書いたんですよね。ノートにまとめたんですけど、もうね、特に私たち日本人の方っていうのはもう十分にねこう、いわゆるまたそのマイナスとかネガティブという捉えられるようなその心の経験っていうのは十分味わい尽くしている方も多いかと思うので、もうこれからは次のステージに、移行できる方、もう準備できている方たくさんいらっしゃるかと思います。それを楽しみにしてまた進みましょうということで、今日はここまでにしたいと思います。最後までご覧いただきありがとうございます。ちなみに私の後ろにあるこちらの山がマウナレオになりますね。で、マウナカーネがね、忘れちゃった、どちらだったっけ、マウナカーネ。それはまた改めます。ということで、皆様今日も一日、今という一瞬を楽しみながら、時間を大切にしてお過ごしください。それではマウイからでした。アフイホー。